元気ですか？元気があれば何でもできる実況アナウンサーの柿野孝彦です。今回はですね、合気道界を強くなれと、そういったテーマです。ということでですね、合気道界を強くなれというテーマでですね、今回は話してみたいと思います。なんでこんな話をするようになったかというとですね、ふっと思ったんですよ。ふっと思ってですね、俺は何のために合気道を始めたのかなと思ったんですね。その時にやはり強くなりたいと、これは心身ともにです。で、体もそうです。で、精神的にもそうです。まあそういったことでですね、私は始めたのは高校生の時、ちょっとした挫折があって自分を変えたかった。であればですね、ちょっと厳しいところに行かなきゃならないなということで始めたわけなんですよ。武道をね、空手にしようかな、柔道にしようかな、合気道にしようかなといろいろ迷った挙句にですね、まあ合気道を選んだわけなんですけれども、やはり根底にはね、強くなりたいって思いがあったんですよ。で、まあ今回ふっとまたね、その気持ち、要は初心に帰るっていうかね、そんな気持ちがね、ちょっと芽生えたんですよ。芽生え、仕事の後ちょっとほっとしてる時にね、あれと思って、で、そういう気持ちをちょっと最近なくしてきちゃったなと思ったんで、ちょっと待てよと。で、やはり自分らしさっていうのがあるでしょう。自分らしさって、これはね、人がどう思うといいんですよ。で、私は私の考えがあるからさ、自分のチャンネルではあるしね、まあ、それをやはり伝えていくべきだと思うし、今日本人が失っているものをね、取り戻さなきゃいけないなというような思いもあるわけですよ。で、合気道をしてる人ってね、他の例えば空手とか柔道のやってる人に比べてですね、ちょっと精神論に走る人が多いよね。そんな風に思います。精神論に走っても悪いとは思わないんだけど、やはりその武道だからさ、武道だからやはり強さを求めるっていうことが前提になると思います。でね、じゃあ武道って何ですかってことなんですよ。武道ってのはさ、武士が持っていた倫理観であるとか道徳観のことを言うのよ、武道ってのはね。じゃあ武って何かってことですよ。武、武っていうのはさ、ね、武道の武ですよ。あれね、歩行っていう字と止まれが一緒だったのよ。歩行ってじゃあ何かってことなんですよ。歩行っていうのはさ、武器とか戦いってことなの、歩行。それを背負っていけってことなのね。で、下にさ、止めるっていう字があるじゃない。止めるっていう字は実はね、歩くの上なのよ。歩くの上の部分。ね、わかります？歩くってあるでしょ。その上の部分なのよ。だからそれ止めるじゃなくて、歩けってことなの。戦う気持ちを持って前に進めってことなのよ。武器を持って背負って前に進めってことなの。人生って苦難が多いでしょ。今3次元だね、我々が住んでるところはさ、これ苦難が多いよ。なかなか自分の思い通りにならないよ。それでもね、前に進んでいかなきゃならないの。それが武っていう字なのよ。そこから生まれてるの。決して止まれってことじゃないんだよ、ね、戦いを止めるってことじゃないのよ、ね、ああいった気持ちを持って前に進んでいけってことなの、武っていうのは。そこから来てるの。その道を持って武士が持っていた倫理観であるとか道徳観を養っていけってことなの。これが人間成長にもつながるってことなのよ。まずね、そこをね、履き違えないようにしていただきたい。今の日本人でなんていうのかな、人に委ねるというか、自分で何とかしようという気持ちが少ないよね。人を頼っているっていうかね、そんな気持ちが、強いような気がします。政府が何とかしてくれる、国が何とかしてくれる、例えばアメリカが何とかしてくれる、そういった思いが強いと思います。そうじゃねえんだよな。そうじゃないんですよ。自分のことは自分でやっていかなきゃならないんですよ。依存しちゃダメなの。日本人はね、今の日本の人ってね、依存体質だと思いますよ。アメリカが何とかしてくれ、してくんでって言いざとなったりしてくれないのよ。ね。アメリカに負けました、日本は。戦争で負けたの。ね。もう何十年も前に負けました。その時に、やはりそのマッカーサーって人がいたんですよ。いたのね。で、その人はさ、日本人が絶対に反撃してくると思ったわけ。日本人はだってね、日露戦争ってあったでしょ。日露戦争ってあんな大きな大国をこんな小さい国が打ち負かしちゃったんだよ。日本人はやっぱり強いと。で、たまたま太平洋戦争でアメリカは日本に勝ちました、ね、日本は降伏しました。絶対に奴らは復讐してくると思ったんだよ。マッカーサー怖かったの、日本の反撃を。じゃあどうしようかと思ったわけ。その時に思い立ったのが、教育を崩壊させて日本人をふぬけにしようとしたのよ。
それが実は今も続いてるって言われてる。だからだ、こんな小さい国土にですよ、72カ所もあの米軍基地があるんだよ。そんな国ありゃせんだよ。でその上はあの飛んじゃいけねえんだよ。そんな国はありませんよ他に、ね、だったらもう一度そういった気概というのを持って進んでいかなきゃならないんだよ。俺みたいな考えはねあんまりいなくなっちゃった。昔はいたんだよ。でね、我々の時代っていうのはさ、やはり暴走族全盛だったわけですよ。で一世代前の先輩たちはさ、やっぱり大学紛争だったんだよ。戦ってたわけですよ。自分の身は自分で守らなきゃならないなって思いが我々の世代ぐらいまだ残ってた。だからね、仮に暴走族に襲われたとしたら戦っていかなきゃならないぞっていう思いがあったから、やはり自分の身は自分で守っていこうっていうやっぱり気持ちがあったよね。だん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 平和になっちゃった。そういった機会がなくなってきちゃった。でこれをふぬけと表現している先輩たちもいらっしゃる。うん、おっしゃる通りだと思います。まあこんなことを言ってですね、賛否両論あると思いますけれども、こういった考えのさ、おっちゃんがいてもいいじゃない。でそういったね、やっぱり考え方っていうのも少しずつ若い人にも継承していくっていうか、伝えていかなきゃならないと思う。若い人がどう捉えるかは若い人の勝手なんですよ。でもあ、こんな考えもあるのかな、うん、確かにそう思うなって思ってくれる人がいればいいと思うしね。うん、だからまあ俺はすぐなんかね、武器を持つとかさ、戦うというとさ野蛮だとか言われちゃうんだけど、考えてみてください。冷静に考えてみてくださいね。子供たちを見てもわかる。例えば空手とか柔道をやってるって人には絶対にいじめっ子だって喧嘩は吹っかけないんだよ。強い人には喧嘩は吹っかけないの。これは国にあってもそうなの、ね、日本人を怒らせたらえらいことになると思ったら喧嘩吹っかけてこないのよ。でも今の日本人だったらね、イチコロナイト軽いもんだと思ったら絶対攻めてくるわけですよ。いいですか。これがね、大切なことなんですよ。だからそういうやっぱ気概っていうのをずっと持たなきゃならないのよ。それは我々武道をやってる人間がやはり伝えていかなきゃならないことだと思ってるわけ、ね、でそういった思いがまたふつふつと湧いてきたんだ今日。なぜか分かんないけど、ああそうだって、こういったものも伝えていかなきゃなんねえなと、それも俺の使命かもしれないなと思ってるわけですよ。だからやはり合気道をやってるんだったら強くなってほしいと思います。本当さっき言いました通り、合気道をやってる人っていうのは精神論で走ってる人も結構いらっしゃる、うん、でね、考えてみてください。上柴森平が作ったんです。王先生が作ったんです。王先生は確かに和合と言ってます。でも王先生の遍歴をずっと見ていってください。戦ってきたのよ、強くなろうとしたのよ、ね、そして最終的にあの境地まで行ったの、ね、真ん中飛ばしてさ、そっちまで行けませんって。こんなにね、例えば心って、心コロコロって言って心をコントロールするってものすごく難しいんですよ。あの武芸の達人と言われた宮本武蔵だってですよ、最後は心を練るのはどれだけ苦労したかってことなんですよ。それだけ大変なことなんです。王先生もそういった変遷ずっと来たの。塩田剛造先生もずっと来たの、ね、いいですか。で最終的に塩田剛造先生は、ね、あの最強とは自分を殺しに来たやつと友達になることだと言ったけれども、それまでの変遷見てきてください。ずっと強さを求めて頑張ってきたのよ。だからあの境地まで行けたんです。だから凄みがあるんです。王先生しかり、塩田剛造先生しかりなんですよ。戦前と戦後の違いってそこにあると思うんですね、うん、だからやはりその昔はですよ、あの大日本武道会っていうのがあってさ、そこであの総合武道っていうのは合気道っていうのを作ったわけですよ。最初の初代のね、館長っていうのが大日本武道会の会長さんか、あの平井稔さんなんですよね。総合武道ということで合気道っていうのを作ったわけですよね。だから合気道って総合武術なんですよ。でそういうのがいつの間にかどっか消えちゃってさ、なんとなくそのやわな感じになっちゃってます。でところがですよ、海外見てください。海外、僕は合気道フローってよく見るんだけど、海外の人たちはあの技術をいかに実用的にしようって本当自分たちで頑張ってる。だから合気道の技って実践的なんですよ。それをね、なんとなくこの山の感じにしちゃって、今の日本人が持ってる合気道のイメージって最弱の武術とか最弱の武道とか言われちゃうでしょ。だからそこをやっぱり払拭して、あの合気道やってる人もどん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 強くなってほしいし、そういう思いをね、やはり忘れずにですね、やっていってほしいなと思います。舐められちゃいけません。で私もさ、社会人になってからもいろんなことがあるじゃない。で生で来るやついるんだ、仕事でも。その時にはちょっとね、パフォーマンスでもいいからやっぱりガッと言うんですよ。そうするとさ、あ、鍵野さん怒らしちゃまずいぞという思いが相手にも芽生えるわけ。そうすると
舐めてこないもん。そういったことが必要なんですよ。だからやはり合気道やってる人もね、ただ単に合気道やってて楽しい、これはまあ別にいいんだよ、いいんだけどさ、やはりその武道として求めるんだったら、やはり強さってものも求めていかないと。武術だから、武術ってのはその戦うための技術だと言います。技術のことで、武士が持ってる考え方、倫理観というのはね、で例えばさ、我々が習ったのはさ、礼節義理人情ですよ。礼儀節度義理と人情、こういったものをやはり、ね、培っていかなきゃいけないんですよね。弱い人がいたら助けてあげるとかさ、ね、そういったのもそうでしょ。あと上下関係の礼儀もそうでしょ。理不尽なことがあってもやはりどっかでね、それがね役に立つことがあるんだよ。私だってもう理不尽なこと散々されてきたけど、あの時のあれがあるから今気持ち分かるなってのもあるんですよ、ね、そういった礼儀も節度も義理も人情、そういったものもねやはり培っていけるのが武道なんです。だからやはりその強さっていうものもね、求めていってほしいし、王先生は言いましたよ、あの和合というね精神考え方を人間の体を使って表現するのが合気道と言うんだよ。だからその体を使って表現できない人が精神論ばっかし言ってもダメなんですよ。ね、和合だ和合だ、だから技はどうでもいい、とんでもねえって。合気道って体を使ってんだから、その体を使ってあの境地まで行くんです。飛ばしていけません、はっきり言って。だからそういった部分でね、矛とね、止まるって歩むところですよね、歩むの上の部分だから、ね、そういったもの人間大変なんだ、人生って大変なんだけど、やはり後退せずに前に出るってことです。それをやはりその武道というものを通してさ、やはり培っていくってことですよね。これが大切なんじゃないかなと思いました。さらにですよ、2025年問題ってのがあるわけですよ。2025年の7月の5日にですね、大災害が起こって日本のほとんどが飲み込まれちゃうというような噂が流れてます。これは分かりません、分かりませんけど、あってもおかしくないです。南海トラフの問題とかいろんなことが起こってですね、いつ地震が来てもおかしくない。関東だけ来ないんだよな今のところな、うん、でも来てもおかしくない。あのね、今までね、あの衛星なんか3000ぐらい打ち上げてんだって。で残骸必ずあるわけですよ、宇宙にどっかにね。でそれがもう塊になって隕石となって地球に落っこってきちゃうと。で海に落っこっちゃえばさ、ね、その影響でさ、地盤が変動したりしてね、大津波が来るなんてことも十分に考えられるわけですよ。それ7月の5日なんだって、あともう1年ないわけですよ。もしそうなことが起きた時にですよ、人を頼るんじゃなくて自分で何とかしなきゃダメなんですよ。でないと死んじゃうね、死んじゃうよ。だからもっともっとたくましくなんなきゃならないんですよ。人を当てにしちゃダメなの、自分のことは自分でやっていくの、そうしないとダメです。国がとかアメリカがとかね、誰かさんがじゃないのよ。自分で自分のことはやっていくようにしていかないと本当に災害に飲み込まれちゃうよ、うん、でそんなこともあってさ、やはり強くなれなんですよ。強くなれるから初めて優しくなれるわけ。そういったものを持ってないと依存体質が残ってしまうとやられちゃうよね、やられちゃう。だからその時にね、どんな人が残るのかっていうと、やはり自発的な人は残るんだって。だから今一度ね、その依存体質はもう脱却して、自分のことは自分でやっていきましょうってスタンスにならないとちょっと危ないかなと思います。だから我々武道をたしなんでいるものは、自分のことは自分でやりながら弱気を助けていくっていうこと、それもやっていかないといけないんじゃないかなというふうに思うわけですよ。強くなってねと、合気道をやってる人よ、もっともっと強くなってねと思うんです。精神的にも肉体的にも。でもやはりね、精神だけ飛び抜けて何とかしようってのは宮本武蔵だってできなかったんだから、我々はそれやっていかなきゃならないし、王先生だってそういった遍歴をね、本当に強くなるんだっていう思いをこう乗り越えていったから、あの境地まで行ったんでしょ。だからそれ我々もやっていかないといけないと。で我々合気道っていうのはそういった王先生の和合っていう考え方を、この体を使ってやっていくんです。だから、ね、技をなおざるにしてはダメです。技やりながらあの境地に行くためには、やはり切磋琢磨していく、あの気持ちが大切だし、まあ、戦前の方々がねご苦労されたその思いっていうか、そういったものを今一度呼び起こして、
頑張っていかなきゃならないんだなというふうに思うわけですよ。ね、なぜか知らないけどそういった思いがふつふつと湧いてきて、それがね実際私の原点でもあるし、まあこれは忘れちゃいかんのだなと。そしてまた、伝えていけっていう、もしかしたら天のおぼし召しなのかもしれません。だから皆さんもですね、マイクでやってる方、ぜひね、舐められることなく、やはり強さというものを求めて、これは肉体的な強さもあるよ、そして精神的な強さもあるよ、これができて初めて人間形成というのは成り立っていくわけですよ。だからそういった思いをね、前に出るというね、そういった思いを忘れずに頑張っていただきたいなというふうに思ってます。今回は、たまたまふっと湧いたね、自分の原点に戻れというね、なんかメッセージのような気がしたんで、ちょっとカメラを回させていただきました。ぜひね、皆さん、頑張っていきましょう。元気ですか？元気があれば何でもできる。元気があれば発信もできます。実況アナウンサー、萩野貴彦です。よろしくお願いいたします。バカさん！Ha ha ha!